Today we'll be continuing our adventure with anime. Let's go! Spy Family Episode 4. Check out Patreon for early and cut episode reactions or unedited openings and endings. And YouTube memberships for early YouTube videos. Let's go! 決戦の時は来た。持ち物チェック。OK です。身だしなみチェック。The time has come for the interview. 言葉遣いの最終チェック。大丈夫ます。頑張ります。不安しかないが、やれることは全てやった。いざ。いいでんか、面接試験。あにゃ。So much competition. 大丈夫ます。では行こう。この感じは。間違いない。何度も味わった感覚。誰かに監視されている。まさか、群衆の中に敵が。敵？なんだか視線は。いや、違うな。のは俺だけではない。探るような嫌な視線だ。あれか。渡り廊下に4人。The test has already begun。建物にも複数人。この学校の関係者リストはほぼ全て頭に入っている。我は、教員連中。この学校にふさわしい人物が。一挙手一投足を観察し、採点しているのだろう。試験はすでに始まっている。なんでそう、ドロー。試験官たちに見られている。練習通りに振る舞うぞ。D68 番、×。A12 番、×。G114 番、丸。今年の受験生は質が低いな。エレガンスに欠けるものばかりだ。おはようございます、マスター。あのそやな足取りで名門イーデンの地を踏まれるだけで不愉快だよ。エレガンスこそは人の世を楽園たらしめる。Ooh, this guy is strict! That family is doing well. 少しはエレガンス力がありそうなのもいるな。初代学長の像に敬礼だと。千の顔を使い分けるこの黄昏。相手の望む理想の人物として振る舞うことなど。Oh my god! He's so thorough! 存じ上げませんが、とりあえずロイドさんの真似をしておけば大丈夫ですよね。アニャベリーエレガント、あの家族は何者だ。 K212 番フォージャー一家です。娘アーニャの筆記試験は9台ギリギリの31点です。ノットエレガント、字も汚ねえ。父親は再婚か、入学目的の即席家族でしょうか。のエレガンスを持ち合わせたものかどうかを。 The true elegance。 G114 第1会場へ。A12 ですね、こちらの第二会場へどうぞ。 Oh man, wonder how they'll do. K212 ですね、第一会場へどうぞ。まだ監視がいる、油断するな。見られてると思うと緊張します。アーニャ鼻くそほじりたい。絶対ダメ。ああ、しまった。父、母、困ってる人がいます、助けます。大丈夫かい。これも大のダメ、大のダメ。そう、oh, it is a test! 下水で服を汚すわけにはいかんだろう。さあ、どうやってエレガントに切り抜く。ああ、怪我はないかい。ハンカチあげるます。 Interesting。 念のため医務室で見てもらえ。ごめんなさい。こんなこともあろうかと、着替え衣装持参しておいてよかったですね。こんなこともあろうかと思わんでしょっす。Perfect! この学校にも似合ってますね。さっきのスーツじゃ田舎者だと恥をかくところだった。着替える機会を与えてくれて礼を言うよ少年。天津祭少年へのフォロー。スマートスマート&エレガント。女れこしゃくなロイド・フォージが親を見て育つ。パーフェクト。30点のこの親は30点のはずなのだ。化けの皮剥いでくれる。大変だ、飼育者から動物たちが逃げ出した。This kind of too extreme. パニックになれば試験官の思うぞ。あそこまでやれと言ったのは、え、マスターでは。まさかこれは。Yeah, I was gonna say they're gonna get injured. He left his child.大丈夫か、お前。ロイドさん、アーニャさんがまた。アーニャさんを頼みます。ヨルさん。ヨル's gonna do it。 Perfect。 Elegant。 Oh my god, it was amazing。 違うです、昔ヨガ教室で動き
を飛べる飛行を学んだことがありまして、牛さんにも聞くかなと思って。引かないでください。牛さん怖がってる。あ、危ないぞアーニャ。大丈夫マス、怖くない。みんなお家帰ったみたいだな。幸い怪我人も出なくてよかった。Oh my god, it was perfect! Perfect! こいつは確かハウスマスター、試験の監督役か。助かった、礼を言う。身なりを整えてから再度会場へ来い。お前たちは我が校に挑むだけの資格がある。先生、どうやら落第は免れたようだな。お気遣い痛み入ります。ですがご心配なく。こんなこともあろうかと、もう一着備えてありますので。なんかもうエレガントっていうか、怖いこの人たち。フォージャーに。Too perfect. 面接本番へ。Oh my god, that was amazing. そんなことも知らずに、うちを受験しようとしてたのかい？どうなんだ？答えは？スパイ歴十数年。俺は今初めて緊張している。極悪テロ組織への潜入。 That's the first for everything. 残り1秒で発射されるところだった。大型ミサイルを止めた時でさえこんなに息が詰まることはなかった。他人へ製品を委ねることの恐怖。アニアス impressed。 次の方、フォージャー様。第5寮バルカムのハウスマスター。温厚、実直、保守的、生徒からの信頼も厚い。誠実な態度で常識的な答えを返せば加点は固いと見た。お二人は再婚だそうですが、どういったご関係だったので。いきなり踏み込んだ質問だな。家柄重視のイーデンならではか。貴公の制服も請け負っている仕立て屋で出会いました。彼女の凛とした立ち振る舞いに惹かれまして、僕は繊細との死別以来、娘のこともあって慎重になっていましたが、会話を重ねるうちに意気投合しました。彼女は家族思いのとても優しい人です。娘ともうまくやっていけると考えました。奥様の方は？ロイドさんは子供思いの素敵な方です。私のことも気遣っていただいてますし。うん、良好なご家庭のようで何より。奥さん綺麗なのになんでわざわざ小ぶつきなんか選んだんだい。はしたないですぞスワン先生。第2寮クラインのハウスマスター、先代ヘッドマスターの一人息子。 Oh no, that guy. He looks like 高慢、暴力、無神経。先月妻から離婚を突きつけられ、娘の親権も失ったばかり。今までの面接の Oh no, he's gonna take out his stress on him. 妬んで当たり散らす発言ばかり。本校を志望した理由をお聞かせ願いますか。それはひとえに標的デズモンドに近づくため。校におられる先生方のレベルの高さにつきます。質のいい知識教養はもとより、愛国理念やエリート精神に至るまで広くご協働くださるのは、誇り高きイーデンの先生方を置いて他にはないと考えております。 Perfect answers。 エレガントだロイド・フォージャー。 Elegant。 さすがわしが見込んだ男。ではご両親から見て娘さんはどんなお子さんですか。 This guy already loves him。 短所、それぞれお聞かせください。でも首を突っ込んでしまうのは短所とも言えますが、とても賢い子です。賢い、これが時折こちらの心を見透かしたような言動を見せるのでドキッとさせられます。短所は少し偏食なところでしょうか。うん、ではお母様なりの教育方針などありますか。練習通りに。私はご存知の通り、この子の実母ではありません。はじめは好かれようとつい甘やかしてしまいがちでしたが、この子の将来を思えばこそ、時には厳しくもなれるよう心がけております。伺いましたが、Oh, this guy's like, this family is boring. え、料理ですか？忙しい時などは妻が作ってくれることもありますよ。まだ一度もないけど。嘘、飯作らない嫁とか存在するの？お、お、娘の前に自分に厳しくした方がいいよ。人には得て不得てがあります。彼女はとても綺麗好きで、掃除は完璧ですし、子供の世話に関しても申し分ないです。いや、まあそれどっちも女がやって当たり前のやつだし。それはいいんです、ロイドさん。そもそも彼女は本当の妻ではないのだから。美男美女のおしどり夫婦だと虫ずが走る。腹をつきまくってボロ出させてやるわ。こんな奴ら不合格になってもらわにゃ世の中は公平すぎる。父とか嫌われてる。アニャが頑張らないと。次はお子様の方への質問にしましょう。来た。まずはお名前と住所言えるかな。アニャ・ホージャです。住所はバーリントン西区公園通り128です。お休みの日はどんなことをしてますか。美術館行ったりオペラ食べたり。よしよし、順調に想定内の質問だ。
なんだっけ。俺の場合、まずは懇親会に参加し、敵組織とそのトップ、デズモンドの計画の全容を暴きます。組織のボスの秘密も暴きたいです。何言ってるの。おい、組織のボス、校長先生のことかな。すみません、アニャでして、トップまで上り詰めた校長先生に興味津々なのです。おお、その年で先達から学ばんとするその姿勢、なかなかにエレガント。そう、ベネディクト・アイヴァン・グッドフェラー。ベネディクト・アイヴァン・グッドフェラーさん。うん、では彼のように大切なためにはどんな努力が必要と思うかね。体一つでジャングルを生き抜いたり、死と隣り合わせのテストを繰り返して精神を鍛えます。それは昨日スパイアニメで主人公がやってた特訓な。という覚悟、このお嬢さんを少々見くびっていたようだ。そこまでしなくて大丈夫だと思うよ。じゃあ話題を変えて、アニャー、 I love it。 素晴らしい心のお医者さんです。ん、鼻が詰まってるのかな。それじゃあ新しいお母さんはどんな人ですか。とっても優しいです。でもたまにおっかないです。お父さん、お母さんに点数をつけるとしたら何点かな。100点満点です。父も母も面白くて大好きです。んー、そうキュー。じゃあ今のままと前のままどっちが高得点だ。ツバン先生、何か質問の変更をお願いします。ダメだ、答えなきゃ減点だ。おりゃ、そうかそうか、やはり前のママがいいか。あんまりです。ヨルさん落ち着いて。だってこんな任務のためには我慢だ。うちは親元を離れた寮生も大勢いる。些細なことでいちいちベソ書いてたの。Oh no this guy。 出所されたところでそれがどうした。黄昏。ああ、失礼、かがいましたもので、本日はありがとうございました。おい、どこへ。まだ終わってないぞ。子供の気持ちを軽んじるのが貴校の教育理念なのでしたら、選ぶ学校を間違えました。貴様、我が子を侮辱するか。おいで、はい、失礼します。二度とうちの門をくぐれると思うな。おーのー、誇り高きイーデンの先生方を置いて他にないと考えております。ただただ権力に移らうだけのわしに教育者たる資格なし。我が子を侮辱したのはどっちだ。我ながらエレガント。 Oh no, they decided they failed their mission already。 お茶でも入れますね。またもスパイ失格だ。任務にいらん感情を持ち込んでしまった。父、ごめんなさい。アーニャ、テスト頑張れなくて。 I didn't expect her to cry though。 いいんだアーニャ、謝る必要なんてない。あんな学校行きたくないだろ。アーニャ、学校行きたい。一生が終わっちゃう。アーニャ、もし不合格になれば当然この生活も。いえいえ、別に私はただ仕事への支障を懸念しただけで。うん、しかし正直合格は絶望的だな。きっと大丈夫です、うまくいきますよ。メガネのおさんも、半分メガネのおさんもいい人だった。そうですそうです。何者も信じない。常に最悪のケースを想定して備えるもの。ずっと一緒がいいです。あにゃー。だけど少しだけ。そうだな、あとはなるように任せて、ひとまずは試験の労をねぎらうとするか。今は少しだけ我が家の明るい未来に。That was too cute。 家族写真が落ちました。Oh no。 任務の成否やいかに。 Bad Omen。 So yeah guys, those episodes from Spy Family. Hopefully they pass the test. I feel like the guy with like the single glass, the headmaster, he's gonna save them, hopefully.Oh my god. But the middle headmaster was so mean. That's not how you should be in a prestigious school, you know. And I didn't expect Anya to cry. Maybe she had a really hard past, and that question reminded her of those dark times. But I hope they pass.
They need to pass, they need to stay together. If not, no. But yeah, but I don't know, this episode got, I didn't expect Anya to cry. That made me a bit sad. So yeah guys, that's the end of the episode. If you like this video, like and subscribe. Check out my Patreon if you want to support me for early uncut episode reactions or unedited openings or endings. And YouTube membership for early YouTube videos. Special shout out to you again for being a special patron. And thank you so much to all the patrons and members for supporting me. Thank you so much for watching. Thank you so much for your time. And I will see you guys in the next one. Bye!